広がる闇の中じゃわしやじゃ決めのちぎり誰にも邪魔させる前に Anyway エネルギーから夢理想に消える誰もが望んで終わりを広がる闇の中じゃ虫やあたた夢のちぎり誰にも邪魔させる Like Anyway ただきいつか僕が見せてあげる光に輝く世界は広がる闇の中じゃわしやあたた夢のちぎり誰にも邪魔させる Like Anyway 夢理想に